さあ、オリックスですけれども、今回の内容は今シーズン初の入れ替えというテーマでございまして、まあ、開幕カードが終了しましたけど、この3戦で出た課題、あるいは見つけれた伸びしろ、みんな的にはどんな感じで思ってますかね。2軍からの補充はあるのかどうかということで、開幕してから2戦目ぐらいにですね、足立選手が下からこう上がってきたっていうのはあったんですけど、1軍の選手と入れ替えるっていう形ではなくて、まあ、あくまで補充っていうような、2軍からの選手が来ただけだったので、まあ、今シーズン初の月曜日というか、休養日ですね、移動日になりますんでね、初のこう入れ替えがあるのかどうかっていうところをちょっと超最新状況という形で、お送りできればなとは、思うんですけど、その前にですね、ちょっと開幕カード振り返っていこうかなと、思いまして、3戦目、こんな感じでずらっと並べてます。まあ、有原投手に苦戦をしたりとか、逆にモイネロを攻略したりとか、そして昨日は守備のほころびが出たりとか、まあ、いろんなこう、ことが起こったわけですけども、まあ、改めて、ちょっとこう、野手、そして、投手ともにですね、出場試合が多い順でずらっと、並べてみました。ご覧の通りということで、まあ、投手も野手もですね、イニングもそんなに、投げてないし、打席もそんな立ってないしっていうことで、一つ抑えれば、一つヒット打てば、数字っていうのはガラッと変わっていくので、これね、森さんが1割1分1人だから、もう全然ダメだ、2軍に下ろすとか、そんなこと言ってたら1人もいなくなっちゃいますから、もう1、2本打ちゃね、すぐ2割、3割いっちゃいますからね。そこも全然、気にはしていないですし、逆に言うとね、野手で言うと、まあ、龍馬だったりとか、宗さんは、引き続き、まあ、調子がいいと、いうことなので、まあ、そこは期待ができんのかなとは思いますけど、まあ、投手陣で言っても吉田康生だったりとか、平根義久とか、田島投手とか、その辺になるのかなとは思いますが、まあ、個人的にですね、開幕カードでその中でも非常にいい印象だったのがこの助っ人トリオでございまして、まあ、ここにマーゴと、そして初先発が控えているカスティーヨ、その部分もね、ちょっとこう期待がしたくなるぐらい開幕カードはこの外国人の存在がすごく大きかったのかなと思います。一番左のね、セデーニョ見てもらえると、まあ、いなかったら2戦目勝ててないですよね。ボイニロから、バックスクリーン右に先制、ツーランということで、それで、だけで勝ちましたから、昨日も4番を座ってってことですけど、まあ、本人としてはですね、あんまりこう数字は語りたくないけど、目標としては20発以上打ちたいと思って、ぜひぜひ、打ってくださいということで、打撃技術もすごく進化してますし、場合によってはね、ちょっと頓宮選手が守備でもちょっとこう厳しくなってるんでね、ファーストの守備っていうのも向上できれば、もっともっと出場機会は増えるんじゃないかなとは思いますけども、まあ、ギータから最高っていうポーズちょっと教えてもらいながら、本当にもう、下手くそな日本語関係なくですね、最高って言ってたんで、僕ね、ギータの最高よりもこっちの方が好きだなって、完全なド偏見しかないんですけど、市場も丸々、突っ込んだ形になるんですが、はい、セデーニョのパフォーマンスもすごく良かったのかなってことで、まあ、日本で活躍するこう特徴みたいなのを佐藤さんがよく言ってるんですけど、しょうもない日本語を覚えたりとか、日本の文化を理解するようなその姿勢が大事みたいなことを言っていて、セデーニョに関してはそういうところも感じれるんでね、伸びしろっていうか成長をすごく去年から感じてるので、今は非常にいい形でスイングできてて思うんでね、ちょっとまあ明日以降も期待をしたい選手の一人かなとは思いますけど、助っ人外国人セデンニョだけじゃないんですよ。もう一人ね、エスピノーザです。このエスピノーザがソフトバンク2戦目で好投したので、セデンニョのホームランで勝てたっていうような、感じにはなるんですけど、エスピノーザもともとパドレスだったんですね。で、パドレスといえば、中垣トレーナーも、そして中島監督もですね、留学をしておりました。中垣トレーナーはがっつりもパドレスのトレーナーとして、留学じゃないですけどね、まあ、仕事をしていたと、いうことで、そこの時からのもうご縁だと。いうことで、本当だったらメジャーの舞台でやるっていうのを望んでいる。だけども、もう日本に来ることを全くネガティブに感じずですね、明るく前向きにやっているということで、オリックス全体でこうサポートして、それに応えたっていうのが本当素晴らしかったっていうふうに、中垣トレーナーも言っているんですね。で、加えてですね、いろいろこう苦労してる、ここまで来てるのも分かってるということで、まあ、17年、18年、パドレスで2年間指導しましたけども、2回ね、トミージョンやってるわけですよ。で、下半身の使い方とかも、その時からもずっと喋ってたそうなんですけど、改めてオリックスに、来た時にもですね、まあ、再度、なんやったら今ほど、こう、なんていうんですか、時間も取れなかったと、当時はね、非常にこう限られたものだったというふうに言ってるので、じっくりじっくり時間を、まあ、かけてですね、指導していったと、キャンプの時からね、はい、その答え合わせができたんじゃないかっていう風な話だったんですけど、もともと獲得した時っていうのは150キロ前後のまっすぐっていうような、前評判だったんですね。まあ、前後なので152キロ出す時もあれば148とかですね、140キロ台の時もあったわけですよ。それがですね、2戦目に関しては山川選手
選手だったりとか、ギータに対して150キロ後半連発なんですね。だから中垣トレーナー何仕込んだんですかっていう下半身の使い方って言いますよ。吉田康生にも体重移動って言いますよ。総一郎にも同じようなこと言いますよね。何を教えたんだというね。オリックスに来たら物にできるという、メソッドがあってですね、読んで本当に、スピードが上がっていったということなので、ちょっとここは本当にその自信を持ってスカウティングというかですね、してるんだろうなというふうに思うんですけど、当のエスピノーザはですね、中島監督と中垣トレーナー、まあそういったご縁があるということで、本当にその家族がそばにいるような、感覚ということで、ものすごく心強いんだと、もうファミリーだというふうに言ってるんですよね。しかも、同じ、ベネズエラ出身のセデーニョと、まあ、マチャドもいるということで、同郷もいればほぼ家族みたいな、環境の中で、どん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 成長できているというところなので、もともとね、7年前にはなりますがメジャーの、有望株ランキング19位ということで、非常にトッププロスペクトという位置づけだったわけですけども、もう元ではなくてですね、がっつり、プロスペクトがもうしっかり頭角した形でオリックスに来てくれたというふうなこう言い方もできるんじゃないかなとは、思いますよね。それぐらいちょっと印象があったという感じでございます。で、そのエスピノーザなんですけども、明日からはですね、西武、そしてロッテとオリックスは試合が続いていくということで、例えばこのロッテですね、火水木ということで、金土日に投げるのが、おそらく開幕カードで投げた面々かなというふうに思うんですけども、まあ、先週は土曜日に投げましたんでね、4月の6日、バーサス種市と思いきや、個人的にはなんか老期佐々木なんじゃないかなというふうに思っているので、まあ、1日ずらしですね、日曜日にぶつけると、そして、土曜日には誰かが入ってくるということで、東だったりとか曽谷投手だったりとか、まあ、下手したら宮城とか可能性はありますよね。そして、逆に言うと西武ですね。西武に関しては、明日から、オリックスは試合をするということで、平竹内坊っていう予想が、挙げられておりますけれども、金土日は今井住田松本と言ってるんですよね。高橋コーナー投手が今ちょっといないと、いうことなので、まあ、ぜひぜひルーキーと、そしてこの坊高橋の時にはちょっとオリックス勝ちたいなと、いう感じで、ぜひ平投手の時にも、買っていただきたいなということで、下手したら、スイープあるんじゃないかなとも、思ったりはしているんですけれども、個人的にですね、この2日からの6連戦ですか、ドアウェイ6試合ですけども、まあ個人的にはですね、カスティーヨ、そしてソタニ、シュンペータというような、まあ、順で考えています。まあカスティーヨペータに関しては当初の予定通りですけど、まあ、山岡さんがですね、ちょっと足を故障してしまったということで一回ずらすと思うので、そこの部分を、まあ、東か曽谷かと思ったんですけども、まあ、右左右で行った方がなんかいいのかなっていうふうに思いましたし、小島投手の時に東投手とかなんかいろいろ考えれたんですけど、小島谷内って結構エース格3枚ロッテの方も揃えてるので、誰避けても結局エース格だったらもう順当に、ぶつけた方がいいんじゃないかっていうふうに思ってですね、宮城東エスピノーザという形でちょっと、予想させてもらいました。まあ、なんで本来であれば谷内のところにエスピノーザってさっきも言いましたけども、まあ、エース格をとにかくゴンゴン買っていくということで、まあ、モイネロを買ったようにですね、今度は佐々木朗希を、刈り取っていただきたいなというふうに個人的には思っているということですね。そして開幕カードもう一つ、ポイントで言うと、さっきまでは助っ人外国人がすごく良かったっていう話だったんですけど、まあ、ラオウがね、昨日ちょっと守備の面でということで2つちょっとこう、まあ、チャージだったりとか送球含めて、まあちょっとこうね、失点をにつながるようなプレーが重なってしまったので、まあ、ライトのキーをどうすんのかっていうことなんですけど、まあ、懐かしいですよ。なんか2020年の開幕戦のジョーンズ見てるみたいな、雰囲気でしたよね。まあ、そこまでじゃないですけど、なんか同じ立ち位置ですよ。ライトで、守備で、他をしてっていうような感じですけど、まあ、2軍ではですね、これ3戦目のところ、だから3月の31日かに、実戦復帰はしてるんですよ。で、1番 DH で1打席だけ立ったっていうことなんですけど、打席数1っていうことは、まあ、なかなかすぐには厳しいと思うんですね。で、ヘッドもですね、まあ、なかなかその、すぐにはっていうふうには言ってると思うので、こう、二軍のコーチと相談をしていくというふうに言ってますし、宇田川投手もね、まあ、一試合、こう、一イニング投げましたけども、被安打2、3失点ということで、まだまだちょっと時間が、かかるでしょうから、特に、宇田川投手に関しては、まあ、そんなにこう、なんて言うんでしょう、小木田投手もいて、マチャドもいて、吉井さんもいて、総一郎もいてっていうことで、吉田康生もいますしね、なんとかこう、踏ん張れるとは思うんですけど、啓太に関してはですね、ちょっと厳しいなと。いう感じなんですね。これどうすんねんっていうのは。わけですよ。で、まあ、センターはね、福田周平なり渡辺春人でやっていったと思うんですけど、
ケイタが帰ってこれば、まあ、センターも非常にね、こう、素晴らしい守備力がありますんで、ライトのところをちょっとこう、守備をちょっとこう、意識した、布陣で組めると思うので、ちょっとバッティングの方がね、藤井投手からタイムリー打ったってことで、結構いい形で、ラオウも来てたんで、外すのがすごくもったいない部分もあるんですけども、ちょっと守備の面がね、直近は良くなかったんで、外される可能性もあるのかなとは思いましたが、そうするとじゃあライト誰使うねんっていうことなんですよね。で、もう一つ、ライトとは別で T さんも正直ちょっと厳しいのかなと思いました。開幕スタメンで。で、昨日もチャンスのところで代打で出てきました。まあ、ここの左バッターと、そしてライトのポジションっていうのが、ちょっとやっぱ入れ替えの候補になるのかなと思います。ちょうど移動ですし、2軍の方も見ていくとですね、明日からは広島、そして工夫早手と、まあ、試合が繋がっていくと、いうことで、場所に関しても、やっぱこう、大阪なんですよ。なので、ベテラン陣だったりとかは移動することなく、2軍でも調整ができると、いうことを考えるとですね、まあ、T さんがちょっと入れ替わっていくのかなと思います。そうすると左打ちでライト守れる選手ってドンピシャで一人いるんですよね。はい。しかも好調の、茶野選手ですよ。茶野選手が上がってくるんだろうなと、個人的には思ってますし、スタメンでも、使われるんじゃないかなとは、思います。なので、7試合ながら打率3割ということで、ウエスタンでも、成績いい形で残しておりますし、まあ、オープン戦はですね、打率2割という形でしたけども、最後の方で非常に、調子が上向いてきたので、いいんじゃないかなというふうに思います。まあ、ライトの守備はね、茶野選手、ラオよりかは、いけるんじゃないかなというふうに思いますし、ちょっとね、オリックスはさっきも言った通り、ファーストの守備がちょっと厳しいので、ファーストケータっていう可能性もあるんですけど、そうするとね、トングどうすんねんっていうような見方もできるので、さすがにちょっと外せないですから、まあ、ケイタが帰ってくるまでは、ファーストトング、センターは福田周平か、になるのかな、渡辺春人になるのかなっていう感じですけど、まあ、両翼もね、そのラオウもそうですし、レフトの龍馬も、ちょっともうノールックでね、ランナー二塁でレフト前で帰ってくるみたいなのが、ソフトバンク戦は結構見られたので、まあ、そこは織り込み済みでね、獲得したとは思うんですけど、どうなんですかね、やっぱセンターとライトっていうのは、ちょっと守備力高めで打てる選手、っていうようなことだと思うので、まだちょっと結果出てないですが、センターに関しても渡辺春人選手とかすごく期待ができるんで、ライト茶野と、左バッタートリオでなんか外野をこう組めると非常にいいんじゃないかなというふうには思っているので、まあ個人的な予想としては明日の入れ替えで T さんと茶野選手が入れ替わるのかなとは、思っております。ケイタはもうちょっとかかるのかなという感じですね。ということで、改めて2024シーズン初めての入れ替えがあるのかどうかというテーマで、開幕3戦もちょっと振り返りながら、個人的に必要な選手、具体的に名前を挙げさせてもらいましたけれども、改めていかがですかね。この選手来てほしい、この選手はちょっと2軍で調整してほしい、いろいろ、あるんじゃないかなというふうに思うので、ぜひぜひコメント欄、お越しください。そしてまだね3戦目ですから、これやっぱ1勝2敗で負け越し1ですけど、もう慌てる必要がないというか、どうやって慌てるんですかっていうような感じですよね。順位もどうでもいいし、率とか数字とかも変動しまくるから、もう全然もう様子見ですよ。今なんかこうサンプル集めみたいな段階だと思うんでね、もう全然気にしなくて大丈夫です。はい。って個人的には思ってるんですけど、まあ、そのあたり含めてもぜひぜひ教えてください。ということで、今回の動画は以上とさせてもらいます。最後まで聞いてくれてね、本当にありがとうございます。次回ももちろんオリックスについて語ります。チャンネル登録であったりとかですね、まあ、グッドボタン、X のフォロー等で応援をしてもらえると本当にね、嬉しいので、よろしくお願いします。それでは今日もありがとうございました。